4月1日金曜日の全国の天気をお伝えします。まずは予想天気図をご覧ください。北日本を中心に冬型の気圧配置となります。北海道や東北北部では雪の降るところがありそうです。また西日本東日本は晴れるところが多い予想ですが、前日よりも寒く感じそうです。詳しく天気分布予想でお天気の流れも確認していきましょう。オレンジが晴れ、白が雪の予想となっています。北海道は広く雪の降りやすい天気です。特に路面状況の変化に注意が必要です。雪の降るところでは新たに雪が積もる可能性もあります。また東北日本海側や北陸は晴れてもにわか雨やにわか雪の可能性があります。東日本や西日本の太平洋側は朝まで雨が残っても日中は晴れるところが多くなりそうです。各地とも前日よりも気温は上がりにくく、風が冷たく感じられますので、晴れる地域も油断せずに暖かい服装でお過ごしください。詳しいお天気はお天気アプリウェザーニュースでご確認いただけますので、ぜひご活用ください。